るよ。毎回だから、ここ、急に一人出るみたいな。その日さ、いや、ほんとだから、死なない程度に。朝見たら新聞に出て死なない程度にやる。死なない程度？私的には30秒。どうすんの？うっかり40秒ぐらいやっちゃったら。うっかり。それはちゃんと、体で。やべえ、10秒死なすために死んだんだよ、ももさん。そのくらいに私のことが怖いと思う。私たちさ、刑務所に面会に。この人1分は超えられるって。刑務所面会10分お互いに交代で行かなくちゃいけなくなっちゃう。私、